キックオフを控えたスタジアムには大勢のサポーターが詰めかけています。コパ・リベルタドーレス決勝戦、南米王者の座をかけた戦いです。このゲームの解説には福西崇史さんをお迎えしました。すでに気合十分の様子の両チームですが、どんなプレーを見せてくれるのか、そうそう見られない試合になりそうですね。ファイナルともなるとやはり独特の雰囲気がありますが、それがコパ・リベルタドーレスならなおさらでしょう。僕自身はこういう状況でこそ燃えるタイプだったので、この舞台でプレーする選手たちが正直羨ましいです。待ちに待ったこの試合、ファイナルにふさわしい熱いプレーを期待しています。こちらが今日のスターティングラインナップです。今日はノーマルな 4-4-2 のフォーメーションです。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。試合は最後までどう転ぶか分かりませんから、選手たちは集中力を切らさないようにしないといけませんね。はい、ちょっとしたことで試合の流れは変わりますからね。この試合、勝負を分けるのはどんな部分でしょうか。積極性ですかね。点を取りに行く姿勢をどちらが見せるか期待したいと思います。試合が始まりました。セシリオ・ドミンゲス、ここはインターセプト、しっかり予測していました。セシリオ・ドミンゲス、レアンドロ・フェルナンデス、このパスはカットされました。アラン・フランコ、セシリオ・ドミンゲス、スルーパスが味方に通る、パスをカット、いい読みでした。ガン・マルコネ、ボールを運びゴールに襲いかかります。うまく読んだインターセプト、マルティン・カンパーニャ。アラン・フランコ、ファブリシオ・ブストス、これはサイドを上がれそうです。ここはしっかりクリアしました。ボールは相手に渡りました。ルーカス・ロメロ、シルビオ・ロメロ、ボールを回してチャンスを伺います。さあどうする、シルビオ・ロメロ、ナイスキーパー、ゴールを割らせません。コーナーから中へ、キーパーの飛び出しが見事でした。ボールを抑えています。ロペス、ボールを奪われました。エドゥアルド・サルビオ、このカットは大きい、しっかりと奪いました。
ボールは相手に渡ります。うまく読んでいましたね。ルーカス・ロメロ、いいところへ出した。スペースを狙う、奪った。絶好のタイミングで前に出ていきました。非常にいい仕事してますね。エドゥアルド・サルビオ、ドリブルで運びます。何を狙うのか。サルビオ、ここはキーパーが素早い前進、ボールを拾っています。相手のマークがついていますね。ルーカス・ロメロ、フェルナンデス、シルビオ・ロメロ、これはよく見ていた。いい位置です。シュートを狙う。ここはゴールが決まりません。いい狙いだったと思ったんですが、ちょっと運がなかったですね。リサンドロ・ロペス、イヴァン・マルコネ、この勝ち越したい。先制ゴール、優勝へと導くゴールとなるでしょうか。夢の舞台で素晴らしいゴールを決めてくれました。これは大きな1点です。最後は至近距離からのシュートでしたね。さすがにあれは外す方が難しいでしょう。シルビオ・ロメロ、ボールを失った。サラテがいました。エドゥアルド・サルビオ、サルビオ、いいクロスだ。チャンスにできるか。ボールパーソンからボールが渡されて、ゴールキックからのリスタートとなります。ルーカス・ロメロ、素晴らしいボールです。何かしてきそうですが、同点ゴールか。シュートはディフェンスに当たりました。この試合にはカップ戦の優勝がかかっています。激しい試合になりそうですね。クラブがタイトルを獲得できるチャンスです。チーム全体が燃えているでしょう。サイドへパスを出します。ボールを前に運びます。コーナーキックです。ここで点差を広げれば余裕を持って試合を進められます。ボールを入れました。まだあります。ゴールです。これで2点リードするゴールが決まりました。かなりきつい状況になりましたが、まだ追いつくのは不可能じゃありませんよ。ビルドアップが見事でしたね。ナイスゴールでした。セットプレーの練習の成果を見せてくれましたね。左サイドからいいキックが入りました。サイドのスペースが広く空いています。シルビオ・ロメロ、うまく読んだインターセプト。仕掛けてくるのか。ここから狙うのか。ファーポストにクロスが上がった。クリアが小さい。ここはクリアします。中にクロスが入った。コーナーから中へ。これはクリアしきれないか。何を狙うのか。このシュートはディフェンスに止められます。狙った。また止めた。前半終了です。
後半のキックオフです。いよいよですね。どのような結末が待っているのか楽しみです。主審がフリーキックを与えます。スローインが転がり込んできました。スローインから攻守が変わります。アラン・フランコ、フェルナンデス、シルビオ・ロメロ、狙える位置です。素晴らしいスルーパス、クリアして危機を出しました。イヴァン・マルコネ、ラモン・アビラ、リサンドロ・ロペス、イヴァン・マルコネ、何をしてくるのか、ラモン・アビラ、このシュートではキーパーのミスがなければ得点が入りません。カウンターも狙えます。シルビオ・ロメロ、さあゴールを狙いに行く。素早く攻めに転じてのゴールです。素晴らしいプレーでした。自陣にうまく引き込んで見事なカウンターでしたね。得点差を見ても試合は終わったかと思う時間もありましたが、諦めない姿勢が頼もしい。次の得点で同点ゴールですからね。これは素晴らしい反撃です。見事に立て直しましたね。ボールを運んでいます。フランク・ファブラ、ゴール前までは行くのですが、そこでボールが止まってしまいます。前でインターセプトしたマウロ・サラテ、ここはキーパーがセーブ。ようやく落ち着いてきましたね。今のプレーは良かったですよ。これはあるか。ほとんどチャンスを生かせません。ゴールキックに変わりました。フランコ、パスをカット、いい読みでした。相手に渡したかのようなパス、いいところへ出した。仕掛けてくるのか、抜いた、ゴール、いいところで決めてくれました。決勝戦は同点に戻っています。貴重なゴールですね。試合の展開が大きく変わってくると思います。結構な距離を独走してからのフィニッシュ、スペースを与えすぎるとこうなるんですね。流れは完全に逆転弾へと傾いています。流れに乗り切るか、流れを読めない男が逆流を開始するのか、試合のボルテージは最高潮を迎えています。いい形でゴール前まで持ってきました。フランク・ファブラ、エマヌエル・レイノソ、シュートだ、止めた、ボールが転がる。中を狙うか、大きなチャンスとはなりませんでした。またパスが通ります。ここのラインが今日はすごくいい関係です。前が空いている、狙った、よく止めましたが、ここはプレーを切りたい。セシリオ・ドミンゲス、パスが通る、ゲームを作るパスが光ります。ファブリシオ・ブストス、チャンス、これはよく見ていた、何かしてきそうですが、このヘディングは大きく外れました。枠には飛ばしたかったですね。うまく捉えきれませんでした。